どうもこんにちは。はいどうも。トレーナーのパワーです。伊藤です。今日はですね、はい、もう僕らダンサーじゃないですか。ですね。ダンサーなんやけど、あんまりこうファッションに本着がないダンサーなんですよ、僕ら。見てもらって分かるように。で髪の毛をセットするけど、うん、それもね、割と適当なんよね。もうマジでもうシャッシャッシャッ。みたいなところがちょっとあるから、かっこいいスタイリングできるようになりたいなっていうのを思ってたんですよ。そう、今回、スタイリストを、はい、呼んでみようじゃないかと。なんと。で、プロにマジで教えてもらって、うん、かっこよく自分でスタイリングできるようになりたい、はい、プロのスタイリストをお招きしておりますので、呼び込んでいきましょう。はい、呼び込んでいきたいと、はい、思います。はい、スタイリストのちんちゃんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。出ちゃっていいですか？いや、全然もうね、絶対しんちゃんに出てもらいたいとずっと思ってたの、俺は。しんちゃんとの俺の出会いは、うん、俺がいつも髪の毛切りに行ってる美容院で出会ったんやけど、自分のこう、スタイリングを TikTok とか、SNS にこう、上げて、爆発的な大人気を持ってまして、今 TikTok もフォロワーが12万人。まあ、今は渋谷の愛東京っていうサロンで働いています。プロのやり方を教わって、自宅でも、なんていうの、サロンスタイルっていうのが。そうですね。サロンスタイル。今日はちょっと身につけたい、まあ、普段は結構ね K-POP 韓国ヘアメイクがすごい得意で、僕らもねあの K-POP アイドル笑ったちょうどともいいマジで家族から BTS とか BTS の豚さんのみたいなBTS ってということで、今日は希望の髪型、こういう風にしたいっていう希望を伝えて、うん、はい、しんちゃんにセットしてもらう、いやということをやっていきたいと思います。はい、よろしいでしょうか。はい、ぜひ任せていただきます。やったー。というわけで行っていきたいと思います。はい、おっさんかっこよくなるぞ。じゃあまずは私パオからいきたいと思います。はい、私の希望なんですけど、いつもこんな髪型なのは普段見ていただいてる方もお分かりかと思うんですけど、かれこれ多分20年ぐらいずっとこれだから、何も考えずにやってんのこれ。なるほど。こういうなんか髪型の名前とかってあるの？でもフェードスタイル、フェードスタイル、じゃあそのフェードスタイルをよりかっこよくしたいと、フェードスタイルの回で、はい、はい、じゃあ改めていきましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、ドライはカットの都合でこっちにも流れやすくなってるんで、はい、こっちに上げちゃいます。ドライヤー終わりで押さえて形を整える、うん、そうです。ここは絶対潰した方がスタイルはかっこよくなります。なるほど。ドライで、まあ、このぐらいやってもらえると、すごいね。ドライヤーは本当に大事なんです。今からアイロンを通して熱を加えて冷めるときに形は形成する。はいはいはい。チャラ男みたいな感じ。チャラ男全然雰囲気違う。もうトップのこんなんあんの？すごいね。この後まだワックスする。じゃあいつも使ってるワックスでやっていただこうと思います。使う量はこのくらい、ちょっとずつ付け足していった方が失敗はしづらいですね。もはや自分でできる気がしない一番でも今日分かったのは余熱で形を作るし。自分でまだちゃんと見てないんで見ます。はい、はい、どん、うわすごっ。なんかこう、どうなってんのこれ撮っていいですか？何のパーマーあったみたいな、ちょっと波打ちでレードをやってあげることによって動きを出したいなって感じで、うん、バチバチにバチバチ。はい、ありがとうございます。めっちゃかっこよくなっちゃいました。ありがとうございます。もうちょっと頭見てはい、じゃあ次私です。僕はですね、いつも上の方、真ん中ら辺を結構こう伸ばして、いつもジェルでガチガチにいかないので横で撮る時よくやって、ね、そうそう、乱れないし、そうそう、きっちりして見えるしね。そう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 、結構ね楽なんやけど、全部俺それになっちゃうのよ。今回はお任せでお願いしますこれマジで言ってみたかって美容師の一番嫌なやつ。あ、そうそうそうBTS にして俺BTS もう夜でのお、できる、マジでお任せでお願いします。はい、しっかりね、ボリュームがね右側に移動してます。波打ちをパオさんにやったんで、今回は今流行ってるスパイラルっていうか、スパイラルダイナマイトの PV あって、はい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 、スーツのそうだね、スタイリングをしていこうかな。
あ、出た、これ最初ね、さっきのやつだけど、そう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 、下に引っ張っちゃうとめちゃくちゃ R 感が取れちゃうんで、はい、こうやって僕は上に取ってあげることが多い。ボリュームを出して、出した後にボリュームを落としていく感じで、おしまいです。よし、はい、出来上がりました。うわぁ雑誌で見たやつや。後ろこんな感じ。うん、そう、ちょっと痩せて見える。それはないか。ない。はい、ということで、我々プレイルームこんな髪の毛になっちゃいました。すごい、マジですごい。いや、すごいね。マジですごい。いや、マジですごい。いや、もこんなに変わるんや、ね、美味しそう。いや、マジでなんかプロの技を、すごいよ。こんなに変わるんだね。ねえ、すごいかっこよくしてもらったので、僕らもこの動画を見て、うん、復習をしっかりしてやってみようかな。はい、いや、本当にしんちゃん今回ありがとう。ありがとうございました。本当に愛東京、新作をよろしくお願いします。めっちゃいい気分で帰れる。いや、ほんまやな。じゃ、頭荒れたくないもん。いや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 、そうなんだよ。しんちゃんの YouTube チャンネルの方もチャンネル登録、 TikTok にも新作が出てきます。はい、新作で、はい、詳細は概要欄にぜひチェックしてみてください。今日はこんな感じでかっこよく決まりました。たまにはこういうのもあるよね。はい、というわけで、バイバーイ。はい、これなんかスーパームロツヨシって。あ、ほんまに。確かに。